賃貸のアパートで一人暮らしを始めて2ヶ月。隣の部屋の住人とは会ったことがない。でも夜になると壁越しに生活音が聞こえてくる。テレビの音、くしゃみ、電話の声。特に問題はなかった。ある日、ゴミ出しのついでに隣室の表札を見てみた。何も書いていない。大家さんに会った時、軽く聞いてみた。隣の人、どんな方なんですか？すると大家さんは首をかしげた。隣いや、そこ、空室ですよ。去年からずっと。じゃあ、あの生活音は誰の？